して東北3人暮らし。うわー、はいやー、うだやー、はいさーす、ジャングル石です、アチーでーす、お願いします。皆さん、なんと、はい、このそして東北3人暮らしがですね、今回取材されることになりました。ありがたいことにね、地元のテレビ局のね、めんごいテレビさんに、なんとね、僕ら3人をぜひちょっと紹介したいということで、ありがたい、今日ね、テレビのカメラ入ってます。現在撮ってます。今回ですね、あ、僕ら2人とゲストがね、はい、来ておりまして、それがめんごいテレビのアナウンサーさんが、今日はまあ YouTube 初だそうです。はい、YouTube 初なんで、ちょっとね、呼びたいと思います。めんごいテレビの細田アナウンサーです。どうぞ。おはようございます。よろしくお願いします。ね、爽やかな青年です。よろしくお願いします。ね、お願いします。細田さんね、以前長岡のソミン祭で、そうね、ソミン祭、はい、僕らお初で会わせていただいたんですけど、その時ちょっとね、いろいろお話とかさせていただいて、はい、国籍のソミン祭も参加されて、はい、まあもういわゆる裸の付き合いをしたんです。僕ら3人は2回もしてたから、ね。そうそう、2回もされて、はい、いろいろ考えてきてくれた。そうなんです。ありがたいよ、ありがたいよ、僕らのために、はい、なんで今日は細田さんが持ち込んだ企画を、うん、ちょっとね、はい、僕らやりたいなと思ってます、はい、僕らまだ何やるかっていうのも全く聞いてないで、めちゃくちゃ怖いですよ、はい、これからです。楽しみにしててください、はい、大丈夫ですか。大丈夫です。それでは、はい、今日は、はい、ちょっと待って。企画の方をよろしくお願いします。わかりました。企画はこちらです。じゃじゃん、何ですか。ミッドくん争奪戦。ミッドくん争奪戦、はい、ということで、すいません、僕らちょっと勉強不足でミッドくんを知りません。ミッドくんは分かんないですね。ミッドくんはですね、え、お、何ですかそれは。何ですか、ミッドくん。ミッドくんで、僕らのめんこいテレビのキャラクターで、はいはい、あ、マスコットキャラクターございまして、あー、めんこいの、はい、動物なんですけど、はい、何に見えますか。カバにしか見えなくて、ふっくらされてるという。全然違うかもしれない。違うんすか。違うんですよ。馬です。いや、馬。ピンクの馬いないっすって。ピンクの馬ですよ。これ、馬になったなんか理由ってあるんですか。そうですね、岩手県は、はい、馬の有名な生産地でございまして、はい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 、そこにあるテレビ局ということで、なるほどなるほど、馬がキャラクターになりました。ミッドくん、そこで今回はこちらの人形を二人にソミン祭のように奪い合ってもらおうと思いました。なるほど、争奪戦。おっしゃ、はい、今日はクイズと、クイズ、もう一つ早口言葉、私アナウンサーなので。うわー、クイズか、はい、この二人偏差値低いけど大丈夫ですか。大丈夫です、大丈夫です。じゃあね、めんこいの細田さんと一緒にやらせていただきたいと思います。それでは企画の方に行ってみましょう。クイズの正答数と、あと早口言葉をしっかり早く入れた、はい、あ方を勝者ということで、はい、ね、ミッド君をいただけると。はい、欲しくてしょうがなかったんですよ。よっしゃー、教師だからね。教師って今もなんかもう物欲ミッド君が一番欲しいなと思ってきました。やっぱそのクイズの方はどういった、はい、こちらです。はい、1回戦、第1回戦、岩手の方言クイズ。はい、全く僕ら岩手の方言とか多分したばっかだから、はい、まあ、タイムですし、いまだにあの人らなんて言うてたっていう会話を、ね、帰ってきて言うぐらいなんで、はい、そうだと思いまして、めっちゃむずいじゃないですか、1個目から。今日は勉強しながら、あ、そうですね、教えてもらおうと思いまして。細田さんは岩手の方で、私盛岡出身で、盛岡出身で、はい、もうじゃあある程度岩手の方言はもう熟知されてる。はい、そこと暮らしていた時期も長いので、はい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 、大体は大体は早速ですが、はいはいはい、第1問行っても、第1問、はい、よろしいでしょうか。じゃあ行きましょう。じゃん、めんこい。あ、分かった、はい、めんこい。マキさん、あれでしょ、なんかちょっと綺麗みたいな、美しい人みたいな、あとは違う。違います。え、めんこいテレビの名前の一つですから。ピンクで書いてるあたりもちょっとあれ、そうですね、はい、色もちょっとヒントも加えながら。たまに言うじゃん、おじちゃんなんかが、お前めんこいなって。あ、そう、聞いたことありますね。お前めんこいなって。はい、全く聞かんな。めんこい。嘘。はいはい、はい、かっこいい。めん、めんが違います。めんが、めんがこいい、顔がかっこいいで、スケとかそういうことではないです、ね、お前めんかっこいい、めんこいい、めんこいい。はいはい、かわいい。正解でございます。女の人見てめんこいな、めんこいなっつって。ああ、俺めんこいテレビでしか聞いたことない。はいはい、シャッコイ、シャッコイ、シャッコイ聞いたことあると思います、私は。シャッコイ、めんこいみたいな感じですか。
また恋がつくんですね。また別ですね。めんこいとか容姿とかではない。容姿とかではない、はい、ない。しゃっこいって何？しゃっこい、多分お二人そのしゃっこい場面に何度かしゃっこい場面にしゃっこい場面だと思うので、はい、はい、シャッコイが出るような場面にいたと。いました、私 見ました。シャッコイ、はい、あ、ソミンサイですかの掛け声、掛け声みたいな。ジャッソージャーさんじゃないですね。シャッコイみたいなやつ。じゃあ一人誰かシャッコイシャッコイって人いた？いたかもしれないし、中には中にはソミンサイの中である場面ってことですね。ある場面で言いたくなるなっていうような、はいはい、はい、お前太ってんなとか結構この目数にお前太ってるお前太ってね、シャッコイシャッコイやなとか。違います。違う、はいはいはい、冷たい。正解。よっしゃー、さすがです。冷たい。そうか、水かけられるから。そうですね、水かけたり水かぶったりしたじゃないですか。で、シャッコイ。なるほどね、はい、シャッコイ、シャッコイ初めて聞いたな、シャッコイ。あ、そうですか。シャッコイ、冷たい、冷たいことシャッコイって言うんですね。シャッコイって言いますので、じゃん。あ、待って、縛れる。うーわ、初めて聞く。え、俺聞いたことあるよ、縛れるって。縛れる、誰かが言ってたんだよな。え、縛れる、これはあんま難しく考えほうがいいですか？もうなんかこれも、あ、そうですね、あんま難しく考えずに、はい、縛れる、この色とかも見ていただきながら。で、今日この会話の中で1回出てます。え、縛れる、え、俺が知ってる縛れるってもう完全に縛られるの、あの縛あれでほら、これ縛れるでとか、はい、結ぶとか、そっちじゃないじゃないだそれ。そう、はい、縛れるな、縛れるでって、縛れるっていう。はい、はい、凍える。お、もう正解でいいですかねあ、当たった。正解です。そうなんです、ちょっと寒い続きで申し訳ないんですよ。寒いってことですか？寒いとか、あと凍えるとか、あとまあこう寒い様子、もう本当に体が動かなくなるような寒さ。こちらです。なんて書いてます？うわワゲスターズ。全然わかんない。でも今発音はワゲスターズ、ワゲスターズ、ワゲスターズ。おじさんとかが言う言葉ですか？僕ら世代でも使うんですか？いや、ワゲスターズみたいな。僕ら世代は使わないかもしれない。言い方、いや、そうやないだい。全然わからん。全然初めて聞くし、これ、今作り出した言葉とかじゃない？あ、違います、違います。造語じゃなく、はい、ワゲスターズ。ワゲスターズね。え、僕ら使ったことありそうな感じします？その、ないですね。意味絶対ない。あ、意味は、いや、意味は使ったことはないと思うんですけど、はい、使われたことはあると思います。使われたことはある、はい、ますますわからなくなったら、もう最後じゃないですか。僕ちょっと負けてる、どうしても取りたいんではい、ちょっと頑張ってください。ヒントかなんか。ヒント、そうですね、じゃあ、ちょ、そうですね、シチュエーションで、シチュエーションで、はい、お願いします。例えば、はい、近くのこうコンビニとか、コンビニ、はい、あと、まあ、商店とかで、うん、あの出口の付近で、あの高校生とかが、はい、たむろしてて、はあはあはあ、でなかなか邪魔だな、はい、多分地元の人だったらこう言うと思います。あのワゲスターズ邪魔だなっていう。うまい、邪魔だなが気になった。うまい、なんたらで、あのワゲスターズ。なるほど、もう一回ワゲスターズだけもらっていいですか？あのワゲスターズ、ワゲスターズ、うまい。はいはい、若い人たち。正解。お、やった。すごい、ワゲスターズ。若い人たちなんですよ。ワゲってこう若い。え、そうなんですか？で、人たちのことがちょっと訛って、ワゲスターズ、若い人たちっていう言葉もあります。なるほど、うわ、むずいな、岩手の方言。そうでしたね、全く東北の方。これがもうね、異次元すぎてね、地元の人と話してて、こう、わからない言葉とかっていうのは多々ありますね。はい、あの、喋ってる途中で急にパッてわからなくなる時があるんですよ。そう、スパッて。多々あります。ちょっとこれからもっと、そうですね、対応してもらって。そうです、はい、わかりました。ワゲスターズも使ってます。ワゲスターズも使いますね。リードをだいぶしますね。リードしちゃって大丈夫ですか？ここ2ポイント差でも逆転可能なんですか？大丈夫です。よっしゃ、はい、期待してます。次の企画、次の持ち込んだ企画は、はい、何ですか？次はですね、はい、じゃんじゃん、何ですか？言えるかな、言えるかな、早口言葉。ちょっと口、バランスが、バランス悪いですね。バランス悪い、対決小さいですね。口言葉対決ということで、はい、今回はこう気持ちがあれば、はい、クイズはちょっとあの、まあ、頭使いましたけど、知識とか、そうですね、はい、今回はこう気持ちで、はい、口を回してもらえれば。私もアナウンサーしておりますので、はい、あのちょっとそこでトレーニングとかで、はい、早口言葉をやったりもするので、はい、そこで言ったような、はい、ものを
今回は2人に試してもらおうかなということで、今日見た感じでは得意だなっていう感じではまだ受け取れないですね。いや結構甘噛み何回もありましたよ今回この対決中に、ね、面倒にお世話になって先輩アナウンサーとか見てるじゃないですか。見てますね、はい、上司の方とか、はい、そんな中やっぱね早口言葉でやらない僕らに負けれないわけじゃないですか。そうですね、わかりました、ね、そこまで言うならよし、かかってこいです。おおまさかのめっちゃ強いっぽい急に開き直ったじゃあいきます。最初のお題はこちらです。バスガス爆発。これはよく言うやつ。よくありますね。よくあります。よくあります。これを何すか、1回言えばいい。3回で3回。はい、いきます。よろしいですか。はい、はい、いきます。はい、よーいと、バスガス爆発、バスガス爆発、バスガス爆発残念。アウト。アウト。アウト。厳しい。バスガス。おっしゃ、よろしいですか。細田いきますよ。細田いくぞ。よーいどんくるからね。よーいと、バスガス爆発、バスガス爆発、バスガス爆発バス今、爆発中って言ってたよ、今ずっと。セーフ、ね、バスガス、あ、厳しい。赤ちゃん言葉バチ出てるよ、日頃のやつ出てるから。バスガス爆発出てるから。最近ね、口が回らなくて。お前言えろ、お前言えろ。めっちゃ練習してる。俺ら以上にやってるじゃないですか、練習を。よーい、と、バスガス爆発、バスガスアウトー。一番早かった、一番早かった。今原稿読めます。読めますよ、読めます。あー、どれおかしいの。コツがあって、あの、あ、それ教えてください。バスガス爆発じゃなくて、あれ発抜けてますね。いや、そうですね、思ってましたよ。いや、だから俺略してんのかなと思って、バスガス爆のやつですみたいな、はい、アナウンサーとして致命的じゃないですか。じゃあ、もう気を取り直して、はい、参りましょう。はい、次がこちらです。バスガス爆発ですね。はい、あの、こっちが正しいバスガス爆発が出てきました。あ、書き直したやつだ。はい、何してるんですか。もう仕込んでるでしょ、これに関しては。仕込んでないですよ、仕込んでない。ちゃんと書き直してるし、はい、あれ、おかしい。あれ、今はこっちだったんですよ。こっちこっちだった。新進シャンソン歌手、新春シャンソン賞。新進シャンソン歌手、新春シャンソン賞。新進シャンソン歌手。なんか流れで言ったらこっちも言いやすいよね。めっちゃ鼻詰まりしてるみたいな。そうですね。はい、なります。よーい、ど、新進シャンソン歌手、新春シャンソン賞。新進シャンソン歌手、新春シャンソン賞。新進シャンソン歌手、新春シャンソン賞。アウトあの、もうこのショーとソンが逆になってたしね。シャンソン賞になったそうですね。言えた試しないな、これ。はいね。むずいんだよ。レベル高いよね、これね。よし、行くよ。はい。参ります。はい。よーい、ドン。新進シャンソン歌手、新春シャンソン賞、新進シャンソン歌手、新春シャンソン賞、新進シャンソン歌手、新春シャンソン賞。8秒ですね。今ちょっと審議を入れましょう。ちょっと待ってください。人にめっちゃ厳しいじゃないですか。セーフにしてください。そうですね、負けてるんで。まあ、そうですね。負けてるんでセーフにしてください。セーフ。よっしゃー。3人対2でね。おえ？で、これ何問あるんでしたっけ？あと1問。あと1問。ラスト問題なので勝った人は2ポイントで。イエーイ！参りましょう。逆転可能。逆転可能。よっしゃー。じゃあ次。はい。次なら次いきます。はい。3問目は。こちらです。アンドロメダザダゾ。はい。言いにくい。アンドロメダザダゾ。ダゾいらねえ。ダゾいらねえ。ダゾいらん。ダゾいらんでしょ。なくしません。ダゾ。ダゾ行きましょう。ダゾいる？ダゾでだいぶ難易度は上がるかなと。よーと、アンドロメダザダゾ。アンドロメダザダゾ。アンドロメダザダゾ。一応。言えたでしょ。4秒9。おお、4秒9。言えたでしょ今。どうしますか。おお、大幅でセーフにします。もう感想ということで感想したセーフ。言えるかな。俺はもうここでマキシを超えんとあかんってことですもんね。そう、そうですね。4秒91ってことはやっぱスピードか。俺はもう正確に言うよりスピードですね、負けてるから。そうですね、ね、あります。はい、よーいと、アンドロメダザザゾ、アンドロメダザザゾ、アンドロメダザザゾ、セーフ。一応3秒。よっしゃー、3秒17。3秒1狙うっつってジャゾ言ってたよ。ジャゾってでもここで、でもこの勝敗が決まりますから、ね、まあそう、俺らの勝敗決まるから。ジャッジ。ジャッ
じゃんけんで。ここまで来て。よいどんいってください。はい。じゃあいきますよ。はい。よーいどん。最初はグー、じゃんけん、ほい、よっしゃー、チョキー、俺みじゃんけんが一番盛り上がるっていう。はい。大西さんに進呈でございます。ミット君いただきました。ミット君おめでとうございます。よっしゃー、今日いかがでしょうか。急に硬い。緊張するんですけど、こうやって YouTube とあのテレビとでカメラに2台向けられてやるっていうのは初めてで、はい、そうね、新鮮ですめっちゃ新鮮です。ただメイドっちにやればいいんだろうっていうのをこうやりながら、はい、試行錯誤しながらですけど、非常に細田さんのねやっぱ持ち込み企画が、はい、そうね、非常に早口言葉とかアナウンスされてるとまた違うから、ね、いや新鮮でね、はい、細田さんどうでした、初めて YouTube でしたけど。いやもう緊張しましたね。やっぱりこのカメラの向こうにこう世界があると思う。いやテレビもそうじゃないですか。こうそして僕はねミット君までいただきましたから、ね、これね見事面恋の争奪戦に最後チャンピオンです。チャンピオンでしょ。もういやーね、手に汗握るじゃんけんかじゃんけんかね、はい、勝負を握りまして、はい、ぜひまたテレビの方も皆さん見ていただいて、お願いします。でこちらの方も見ていただければと思いますので、はい、よろしくお願いします。お願いします。じゃあね、あの最後あのウィーニングアンドロメダザだぞを言ってもらおうかな。わかりました。3回です。任せてください、はい、3回目のホストとも言われてます。あ、そうなんですね、はい、どの意味もう何でもありですねということで皆さん今日の動画これで以上になります。どうもありがとう。アンドロメダザザゾ、アンドロメダザザゾ、アンドロメダザダゾ、アウトザゾ、ザゾ言ってた今。ありがとうございます。そしてドクサニグルシ、チャンネル登録よろしくお願いします。にゃあ、ありがとうございます。普段やらせていただきました。ありがとうございます。ありがとうございました。いやいい、本当楽しかったね。楽しかったですね。